すごい。友達とご飯なんて夢にまで見たことが現実に。きっとあの時師匠が口利きしてくれたんだ。言ってやるよ。師匠、ありがとう師匠。ん？って師匠、なんでついてきたの師匠。あ、そうか、一緒にお弁当を食べることがゴールじゃない。ここで盛り上がってより一層仲良くなるのがゴールなんだ。そこで見ててくれるんですね師匠。やってやりますよ俺は。いただきます。あ、片井くんのお弁当美味しそうだね。お母さんが作ってくれたの？ご趣味は？お見合い？漫画とゲームを少々。おお。よし、今の会話はうまくいったんじゃないでしょうか。渋い顔をしていらっしゃる。